はい、こんにちは。パーカッション高文です。ゼロから始めるパーカッションボンゴ編。今回はオールジャンルで使えるボンゴのフィルインを3つ紹介していきます。フィルインというのは音楽やリズムでちょっと色をつけるようなですね、おかず的なフレーズのことですね。で、ボンゴっていうのは本来主にフィルインを良くする役割の楽器なので、ようやくボンゴの醍醐味が来たなという感じです。で、今回紹介しますですね、3つのフィルインは、比較的簡単でどんなジャンルでも使いやすいようなフィルインとなってますので、まあフィルイン苦手だなという方はですね、とりあえず、このまま丸っとですね、丸暗記していただいて引き出しに入れていただいてもいいような内容となっております。はい、フィルインやソロのフレーズっていうのは最後をどういう風に終わらせるのかっていうのが結構重要になってきます。まあ、終わり良ければ全て良しじゃないですけれども、こう最後を綺麗に終わらせることで、次の展開に行きやすくなるんですね。で、この最後の終わらせ方、落としどころを解決するとか着地するというような言い方をします。で、今回紹介する3つのフィルインっていうのは、すべて4拍目の3で解決します。どういうことかというと、1-2-3-4-1-2-3-4-1-2-3-4。ここですね。今、叩いたところが落としどころ。もう一回やると、1-2-3-4-1-2-3-4-1-2-3-4。ここで解決します。で、この3で解決することによって、次の1が行きやすくなる。ここでまたリズムパターンだったり、フレーズを始めることができるっていう感じですね。で、これ結構綺麗な解決の仕方なので、まあ、どんなジャンルでも合いやすいような内容になっています。はい、ではまず一つ目のフィルをやってみます。こんな感じです。これだけです。もう一回やります。ハイテンポで繰り返しやります。はい、3拍目の4から入って、4拍目の1は休み、4拍目の2で2打叩いて、4拍目の3で解決ですね。1-2-3-4-1-2-3-4-1-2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 -4-1-
はい、フィルインのところはちょっと目立たせたいのでアクセント気味に叩くと良いと思います。では次はマルティージョで同じフィルインをやってみます。 1, 2, 3, 4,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  1, 2, 3, 4. でも思いっきり目立たせたいときはスラップも交えて叩くといいと思います。これは非常に使い勝手が良くてですね、まあ、リズムパターンの中にさりげなく組み込んでもいいし、なんやかんやソロをやった後にタカドンってですね、こう区切りをつける感じで使ってもいいと思います。まあ、ゆっくりなテンポでも使えるし、早いテンポでも使えます。はい、では次2つ目のフィルやってみます。こんな感じです。タカダッタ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 。はい、これは2拍目の4から始まります。で、2拍目の4でいきなり2打叩いて、3拍目は1、2、3、4、1打ずつ叩いて、4拍目は1が休みで2、3ですね。1, 2, 3, 4, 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 1, 2, 3, 4. ちょっとゆっくりやりますね。1, 2, 3, 4, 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 1, 2, 3, 4. はい、最後この解決するところに向けてだんだん強くクレッシェンドしていってもいい感じになると思います。ではですね、マルティージョで同じフィルをやってみましょう。
はい、一瞬売店になったようなフレーズなので、ボンゴならではの素晴らしっこい感じといいますかですね、スピード感、軽快さが演出できると思います。で、手順はですね、今左から始めて左右、交互に叩いてるんですが、まあ、好きなやり方、やりやすい手順で大丈夫です。右から叩いて、最後、裏裏を左で叩いてもいいですし、まあ、これは、おのおの好きなやり方でやってください。では最後ですね、三つ目のフィルやってみます。です。はい、ドラムっぽいフィルインですね。タカタタカタタカドン、みたいな。3拍目から始まりまして、3拍目は6連符ですね。1拍に対して6発叩く。1、2、3、4、5、6。で、4拍目は、1、2、高い方叩いて、3で解決。1、2、3、4、1、2、3、4、1、2、3、4、5、6、1、2、3、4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 、1、はい、このフィルも3拍目から4拍目にかけて、だんだん強く、クレッシェンドしていくような感じにしてもいい感じになると思います。ですね。で、最後のタカドンっていうのをしっかり決めに行ってあげるっていう感じです。では、マルティージョでも同じフィルをやってみましょう。1、2、3、4、1、2、3、4、1、2、3、4、5、6、1、2、3、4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 、はい、では最後に今回やった3つのフィルを連続してやってみます。はい、というわけで今回はオールジャンルで使えるボンゴのフィルイン3つでした。よかったら取り入れてみてください。次回もまたフィルインでですね、今度はもう少し難しいのとか長いのにトライしていこうと思いますので、そちらもお楽しみに。はい、こんな感じでこのチャンネルではパーカッションのレッスンや情報発信などいろいろやっておりますので、ぜひチャンネル登録やシェアなどよろしくお願いします。それではまた次の動画で会いましょう。バイバイ。